皆さんおはようございます。島から島の郡山から来たアメリカの岸田という私は関西と関西の自治体のお兄ちゃんの父親なんですけども、ちょっと関西地域地震があった後、3月はほとんど私たち福島の方は雪が降ったり、東京もそうみたいだったんですけども、ガソリンがないとか、あと水も断水してて、電気も使えない状態で、そこでもうほとんどもう地震余震が来て、マグニチュード4号クラスでも来ると子供をテレビの下に避難させるみたいな状況が続いてて、政府は安心とか安全ですっていうことしか言ってくれない状況の中だったものですから、放射能のことはこれっぽっちも私たちと考えてないで、だんだんインターネットを使えるようになって、私も20日くらいからは情報収集ということでやっていたらば、1ミリシーベルトでもいいという情報もあれば、100でも大丈夫だっていうのがあって、これどっちが正しいのか全然わからなくて、価値観を相当分断してたもんですから、何がどうなのかなということで、とりあえず安全なということの、1から100ぐらいで言ってて、福島県のアドバイザーという方を最初分からなかったんですけども、長崎大学の山下さんと広島大学の神谷教授という2人が来てて、やはり県の原子力アドバイザーなので、私も何回か電話かけたりすると、いや100分ぐらいでも大丈夫ですって、今の状況だとそんなに心配しなくていいですという電話で言われるんですね。そうすると最初に一時的というか、かなり高い数字でも大丈夫だっていうふうにやっぱり言われてたので、それを結構変えるのってよほど意識がないと無理なんですけども、だんだんネットに見てるうちに、あと私ちょっと仕事を学習塾やってまして、子供とはずっともう学習塾は20年以上やってるんですけども、子供たちっていうのはそれに見てたから、子供たちなんとかしなくちゃいけないなということで、3月の20日ぐらいの時点で県の教育委員会に電話をかけまして、できれば新学期入学式等を5月の連休過ぎぐらいまで伸ばしてほしいと、最悪であれば9月からでもいいんじゃないのかみたいなことを言って、県の教育委員会の方は確かにそれはそれかもしれないけど、私たちは文科省という上の方から言われてて、文科省の方という国は安全ですと言ってるので、そこまで心配されなくてもいいと思います。でわけのわかんない答弁されたから、その時にまた突っ込んで、すいませんと、失礼ですけどお子さんはいらっしゃるんですかという人ははいおります。最初の人は小学校4年生と中1です。どうなされてますかと言ったら、はい、山形に避難させてますっていうはっていう感じで、だからそれはあなたお父さんとして正しい決断をしたんだから、それは私は避難はしませんと。でも一応から県の教育委員会の中のいてね、自分が言ってることとやってることが全然違うんだから、せめてそういうことだったら上の方にメッセージを送るなり、公式にも言うとかね、そういうことはやっていただきたいって。やっぱり1回じゃダメだから 5回ぐらい電話かけたんですけども、その中の3人ぐらい子供さん持ってて、3人とも全員避難させてるんですね。なるほどなと。最初の頃は福島市の市長も自分で米沢の方に逃げちゃって、そっちの方から通勤してるというね、そんな状況をだんだん知ってると、ちょっとこれはおかしいということで、我が家の場合は、4月の7日から5月の21日まで、静岡に妹夫婦が来たので、電話かけてちょっと預かってくれということで、4
静岡の方に疎開させて、菊川町というところだったんですけども、でちっちゃい子供もその保育園とか幼稚園で預かりますということで、菊川町からその職員の方から電話があって、ですいません、お父さん、放射能が心配でこちらに避難されたんですよね。はい、そうです。菊川町は浜岡原発から13キロの距離にあるのご存知ですかって言われて、分かってますよ、分かってるけど、今、多分東海は来ないような気がすると今、一番に来ちゃってるわけだから、それに置いとくのも、大体5月の連休ぐらいまでなので、ありがとうございます。よろしくお願いしますということでね、お願いしますけども、連休ちょっと明けまでいろいろ。でその感じですよね。自分の子供は避難させたんですけども、他の子供はまずおかしいなと思ったのは、保育園と幼稚園が4月の頭からやっていらっしゃいおいでってやつですね。あとは小学校、中学校、高校も普通に始まって、たまたま郡山市はいろんな津波で家がなくなっちゃったとか、そういう人もいたので、一時避難で郡山市の体育館とか、ビーチパレットと大きいところがあるんですけども、そことか、各小中学校の体育館に避難してたんですね。その関係で、通常福島県は、4月の6日から始まったんですけども、学校が、郡山市だけは1週間遅れて、それからまた、二次避難させるといったような形で、ちょっと1週間遅れた状態で学校が始まったんですけども、で、私は毎日、こういう小さい3歳の子供を、そうだね、一晩女房と私が3歳の娘を抱っこして寝て、次の日はお兄ちゃんの方を抱っこして寝て、夕飯食べて膝の上で、お風呂に入れて、寝る前には絵本を読み聞かせて、それでお休みっていう毎日それが普通にやったんですけども、そういう景色というかまるっきりなくなって、5月1日はたまたま私の誕生日だったんですけども、通常は賑やかに子供がいてパパおめでとうとかってやってるのがそれがなくなって、で一人で夕飯食べてたら非常に腹が立ってきたんですね。なんでこんな目に遭わなくちゃいけないんだと、誰がこんなことをやったんだと。当然の原子力のせいで、それを監督する政府も、しかももうその頃の5月1日の時点では政府も最初の頃はね、何でもないようなメルトダウンしないようにね、塩水をかけたりとかって一生懸命やってるふうに見せたけども、結局は後からすると、すいません、メルトダウンしてましたと。でそこでメルトするなんて言葉をまた覚えてしまって、メルトするまで言ってますと。で何も正しいことを言ってくれない、とても自分が日本国民でいることが悲しかったですよね、それは。でそういうふうな悲しさ、切なさで怒りっていうものが私にたまたま5月1日の日に、よし、福島県の子供を全員救おうというふうにまず決意、一人で決意しました。で、3日の日にですね、東電に電話をかけたんですね。通常東電ってその頃の時期って、いろいろ批判の電話がね、なんでこんなことやってるんだって言うんでしょうけども、私もそういうふうには思ってたんだけども、流れの中で突然電話を受けたらば、東電さん、今回はありがとうと言ってしまったんですね。で、東電の向こう側の人も、何でしょうかっていうことで、当然、ありがとうなんて多分電話一本もいけないことですから、なぜありがとうかっていうと、私たち福島県人は原子力のことを何も気にしてなかった。全然見てなかった。で、今は私も本当に知識に関してはかなりたくさん本を読んだりして、コジャンのセシウムの137だったりとかね、そういう番号ぐらいまで分かるようになってしまって、それに関してはとても皮肉なことなんだけども、そういうふうな知識を得させてくれたのはとても感謝しておりますと。だから一番やっぱり私も思ったのは、東電
が悪いという前に、仲間にも言うんだけど、まず俺たち自身が反省しなくちゃいけない。何でもなくて勝手に人を任せにしといて、それで今頃になってどうこう言うっていうところが、だからこれからも今の状況もそうだと思うんですけども、もう4ヶ月5ヶ月になりますけども、それを気にしないでいる人もいれば、あるいはいろいろ今回ねこういうふうに集まっていただいてすごく皆さん多分意識されてるんだと思うんですけども、それをもっともっと動きにしてやっていきたいな。で東電の時に電話した時に、ファーメルプロジェクトのイメージはでさらに電話を続けて東電さんのね清水社長とか勝俣会長が、福島県に来てそういうことばっかりしてるんだけども、そんなことをやるよりももうちょっと別なことやらないかと。で何でしょうかって言ったら郡山市に海星山という野球場があるんですけども、そこに子どもたちをたくさん集めておくので、東電からバスを何十台も引き連れてきて、バス東京から来たの大したことないだろうと連れてきてほしい。で清水社長と勝俣会長は素顔で来るとボコボコされるから、ピエロのような格好をしてわからないようにして来てほしい。でバスから降りてきて、楽しみに降りてきて、待っている子どもたちをバスに連れてってほしい。でそのままどっかに行けと、そういうことを自分の頭の中で、考えてたからスッと出たんだと思うんですけども、でそういうことをやりたいって私はまず思ったんですね。ちゃんと正しく、先ほど言ったように保育園とか幼稚園はいらっしゃいってやってるし、学校もいらっしゃいってやってる。でハーメルプロジェクトって3つイメージがあったんですけども、1つは多分皆さんご存知のように、ハーメルの増えるということですよね。何人かには5、6人にはちょっときつすぎるんじゃないのかって言われたんですけども、別にまさしくそれでいいと。保育園とか学校とか、あるいは親御さんでも正しい状況を、親といえども子供を被爆させる権利はないはずなんですね。子供は子供です。これをやったのは、だからさっき言った私たちの無関心なそういうふうな原発推進派というかね、そういう人たちに勝手にやらせてしまった。そういう部分では私たち一人一人は責任がある。その責任のために何をどうしなくちゃいけないのかな。でもそういうことが見えてない方もいますから、それだったらもし私に魔法が使えると言ったら魔法にする子供を全部消してしまおうと。そのぐらいのことをやっても許されるだろうということで、ハーメルの増える教督のハーメルっていうのは、あとこちらの方でもらってきたかもしれないんですけども、合言葉は晴れのち曇りピクニックっていうのがあるんですけども、ピクニックっていうのはちょっとねあれなんですけど、ベルリンの壁が崩壊したという事件は皆さんご存知だと思うんですけども、そのベルリンの壁が崩壊する3ヶ月前にハンガリー、ポーランドに一人ずつあるんですけども、そのハンガリーとポーランドの国境にある小さな町、ショペロっていう町があるんですけども、当然社会主義国の中でもう 3ヶ月後に崩壊することは多分もう今のと同じくかなり皆さん危機的な状況で国が壊れてしまうとどうなるんだろうか。今までの生活はもうまるっきり成り立たないわけですよね。そういう危機感の中にやっぱりいて、で社会主義の中だと当然人が集まったらもうとんでもないみんな連れてかれますけども、10人集まっても連れてかれるような状況ですから、あんまり人は集まれないと。で最初は数人の人たちが集まって、じゃあどうしようということで、できれば逃げたいよね、じゃあポーランドを通って西ドイツに逃げようと。で結構の大人数連れていくとなると、さすがにね東電にお願いして勝俣社長をバス連れてきてくださいっつって、そういうわけにもいかないでしょうから、どうしようかということでいろいろ考えて、だったらダンスパーティーやったりピクニックみたいなことをやって、国民はみんなフラストレーションの下にいると。でそれを眺める意味も政府法あって、スルーしたというか、そのぐらいだったらおやりなさい、いいですよ、もっと他にやらなくちゃいけないことがたくさんあったんですから、そんな形でじゃあ無事やってもいいということになって。
問題はもう一つあって、国境警備で、ハンガリーとポーランドって駅の改札で競うようなふうに簡単にいかないわけですから、しかもその時大人数が来たらば当然もう下手すと10人ぐらいは撃たれてもおかしくない状況ですから、そこをなんとかしなくちゃいけないと。でやはりその国がかなり不安定な状態なので、若い経営自体もこんなことやっていいのかなっていう思いがあったみたいで、話してみたらば、実は僕たちも人間たちと一緒に逃げたいと。だったらいいよねと。じゃあポーランドの中は君らが警備変化のしろみんなを先導するというかね、そういう形を取っていけばいいだろうと。でそんなことでもって無事脱出したという。で当時やっぱり社会においてそんなことが行われちゃったってことがとてもやっぱり衝撃的なことで、やっぱりそれがやっぱそのベルリンの壁とかつまりやってもいいんだなっていうことで行われたという、そういうのがあって、それもやっぱり避難というか脱出っていうのがテーマなんですね。あとは多分50代くらいの方は分かってるかもしれないんですけど、ジュリー・アンドリュースっていう女優がいて、あの方のサウンド・オブ・ミュージック、これもオーストラリアがやっぱドイツから侵攻されて、国を奪われてしまったトランプ大佐というのが一家がいて、であれも音楽というものをうまく利用してコンサートというかやって、3位から発表して2位発表して1位でトランプ系、トランプ系の皆さんどうぞ、誰も上がってこない、もう一回1位トランプ系の皆さんでも上がってこない、ここにゲストがずらっと並んでるんだけど、すぐ捕まえようと思ったら上がってこないわけですよね。これはっていうことで追いかけたけども、もう特殊性の措置でして、イルムタウのスイスの方に逃げていってしまうっていうところで終わって、その3つの私の中に今回福島に置かれてて、イメージが、今おしゃべりしてると長いんですけども、大体5分もかからないで頭の中にぐるぐるぐるって巡って、よしそれをじゃあやろうということで、5月の8日の日に、ちょっと仲間が10人ぐらいいたんで、そこで、こういうことやりたいんですけども、志田の考えてることって聞くれてるかって聞いたらば、いや、いいんじゃないのと。ただ、志田さん、お金はあるのとかね、どんな計画でやるのとかいろいろ言われたけど、何にもないと。ただ自分でそう思ったからやるだけだと。結構私は、実は、38歳までミュージシャンやってたんですけども、音楽やってたもんで、パンパンって音楽って私たちって1秒間に7つくらい音を出すんだけど、3番目と4番目きっちりコントロールできるぐらいのところにいるんですよね。だから多分私は感じたことは別にプランニングしなくても自分ら人生を送ってきたので全部コントロールできる自信があったので、多分大丈夫だろうと。で5月の、こちらこういうふうに人に話してもわからないので、やっぱり何か作らないとダメだなということで、これも私5月の13日に、なんとか作って、こちらの絵はうちの女房が描いてくれて、ここにいる女の子は3歳の子なんですけども、これをチラシをまず配って、こういうことをやるんだということをまずメッセージを送らなくちゃいけなかったですから、それがたまたま翌日の17日に、郡山の方のところで命令の集会があったんだけど、もうそんな場合じゃなくて、これでもう脱原発とかこっちの方に話はなったので、でもこれを250ほど土曜日に置いていて、で16日に中部大学の武田邦彦さんが講演会があって、1000人近くいたんですけども、その時もチラシを置いて、合計500を置いて、これでお客さんというかね、お母さんたちにメッセージを送ろうと。そしたらば武田邦彦さんの講演のあった翌日の午前11時ぐらいに朝日新聞からまず取材申し込みがあって、ハーメルプロジェクトについてですから、いや私にはすいませんどこで知ったんですかって言ったら、いや昨日のその武田さんの時にたまたま私もいて、でチラシがあったんで、どういうことをやろうとしているのか興味があったからということで。でその時点ではまだこちら実際お母さんたちの前でお話ししてませんでしたが、チラシを配って郡山で実際やったのが、5月の22日だったんですけども、
で午前中と午後を読んでて、午前中やっぱスタッフにもね、いやこんなことやったけどもスタッフの数が多かったら寂しいよねとかって言ったんだけど、いや大丈夫だよ、なんとかなるはずだからっていうことで、午前中はで8人ぐらいしか来なくて、であと午後が18人ぐらい来て、でお母さんたちやっぱこういう方がいるんだなっていうことで、それでまたその後すぐ日を置かないでその人たちの、携帯なりメールアドレスなりいろいろ聞いて、でこんな形でやりますということで、どんどんそういった形で流れてきて、すいません。そんな形でプロジェクトが始まりまして、ただやっぱり本当にいろいろスタッフの部分でも足りないなっていうふうには感じて、私はどちらかというと機関車トーマスみたいに一番前を勝手に走っちゃう人間で、後ろは見ないで私は走ってるんですけど、うちのスタッフも32歳と28歳の子がいて。私、ですね、3歳と6歳の子供というと皆さん42、3ぐらいに思うんですけども、私昭和26年5月1日生まれなんで、今回のメーデーの時が誕生日、60歳還暦の誕生日です。そういう部分ではかなりパワフルに動いてはいるんですけども、そうですね、スタッフからも私の動きが速すぎて見えないんですって言われて、もう脅威だと思ったらもう次にポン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 とテレポートして動いちゃってあちこち動いてて、もう電話はかけまくってるのでね、だから最初なんかもそのお母さんたちを集めて、あとはじゃあこの人たちをその避難疎開させる受け入れのところですよね。で受け入れさせるにはって、日本全国の自治体に、県レベルに電話をかけまくって、すみません、福島県に住んでいるものなんですけども避難したいんですけどもどういうふうに受け入れてくれますかっていうのを、まずその受け入れ情報を今度私は調べたんですね。でたまたまなんですけども、一番最初岡山県の災害対策本部に電話をかけて、岡山県はどんなふうな形で私たち福島県の避難支援をされてますかって聞いたらば、担当窓口と変わりますということで、まず生活当座金として10万円岡山は準備していますと。あとは冷蔵庫とか洗濯機とかテレビとかレンジとかと鍋フライパンと食器類から箸まで7品目ぐらいを全部準備してそれを来られたらば、当然どこのところも同じなんですけども、雇用促進住宅とか公営住宅とかは無料で、今からだと再来年の3月31日までは無料で置いてきますと。であとさらになんですけどもということで何でしょうかって言ったら、来た時やっぱりどうしても仕事の部分が困るので、県の臨時職員を募集してますと。もしあれでしたらばそれを採用されるかどうかはわからないんですけども申し込んでくれればということで、結構手厚いんだなと。でその他いろいろ広島にかけたりとかね、徳島とか島根とかでいろいろかけてくると大体一時金っていうのがないところもあるんですけども、10万円20万円最大で30万ぐらいですよね。でそのぐらいでやってて、あとは他は大体住宅の無料っていうのは同じで、あとハローワークっていうか就職の方のところまで来て、やっぱりいろいろな自治体に違いましたから。であと、自治体ばっかりじゃなくて、市町村ってどういうふうになってるんだろうと思って、これは今度北海道で北海道の方は簡単に読めるんでしょうけど、占い師の占いで、あと冠ってありますよね、冠で、占う冠村っていうのが書いてあって、これ何て読むんだろうなと思ってね、でさすがに電話で聞くのもあれだからちょっと調べてみたら渋カップ村って読むんですね。でそこはもう人口の少ないところで、そういうところってどういうふうな受け入れしてるんだろうと思って電話をかけたらば、結構すごく県レベルだと
違った形でやってて、例えば小さい子供が来るんであればおむつとかそういうのも準備すると、すみません、おむつってすぐ近くで買えるんですかって言ったら、いや、ここは何もないと、夜は真っ暗ですと、家も結構遠いと。で、ただそれ小さいお子さん来るんであれば、そういったものは多少その30分ぐらいとすぐ買えるので、そういうところから買ってきておいて準備をしますと。コンビニは全然ありませんということで、こういう若いお母さんたちに聞くと、村と町どっちっていうのはといえば札幌とか大きいところに入れてくる方がいて、それは聞くと、やっぱりコンビニがないと困るとかね、この本に及んでそんなこと言ってるんだけども、それはそれでいいでしょうということでね、県レベルもそうなんですけども、市町村レベルになってくると、もっともっと受け入れがかなり細かくて違ってて、むしろ私感じたのは小さな市よりは町がいいし、町よりは村の方がすごくハートフルに受け入れてくれるっていうのが分かって、多分皆さんにも、できればそういうの聞いたことのないようなので、なんとか村っていうのがいいよとかって言って、そういう話をしたんですけども、なかなかそこまでだと私はカメラプロジェクトの代表ということで、まず情報収集しようということで受け入れの情報を収集して、あとはさっき言ったように今度避難されたいというお母さんなりお父さんの方にいろいろアプローチかけるということで。だんだんかかってくると、もうこちらが何もやらないで、もう電話はどんどんもうなりっぱなしで、あるいはもううちに来てお話ししたいとかっていう状況になってきて、であとは多かったのが、夏休みの疎開を支援したいっていうところがいろんなところからあって、大分からもあったんですけども、大分をそれもちょっとね、大分の方になるかもしれないんですけど、ちょっとね、話すとあれかなと思うんだけど、大分とかいろいろ北海道なんかも、3月11日地震が起きた時に、これは大変だろうから、とにかく福島県の人を受け入れようということで、その大分の方も記者会見をやって、大々的に、でもうお金もみんなからカンパ受けたわけですよね。でそういうことをやってしばらくしたんだけども、福島県から問い合わせが全然なくて、でその担当の方もこんだけやったのに何なんだろうということで、10日ぐらい過ぎたらその支援金でも結構いっぱい出してくれてる人がいて、ちょっと待てと支援金いっぱいもらったのに福島の人が来ないってどういうことなんだと。でそれ、やり方のせいです、電話それをいただいて、ごめんなさいと、大分で記者会見やってなんて福島県誰も知らないと、テレビなんか見てるのって大分の放送見てることないし、パソコンで見れるっていう、もう3月は本当にもうとんでもない状態で、我が家もね結構寒くて布団1枚かけないとやっぱり避難所暮らししてると変わらないようなそういう状況だったもんですから。大分の方がちょっとやっぱ現地に来ないとダメなんだろうということで、車を飛ばして大分からわざわざ福島までその方が今度ところどころ休みながら来て、で現場ってどういうふうになってて、その現場に対して僕たちが何がやれるのかなっていうことを話しに来てくれて、そうだよね、やっぱりそこら辺のところをやらないと。今ネットワークの時代なんですけども、やっぱりもうちょっとフットワークを使ってやらないと、できれば福島県の中に行政が入って窓口を北海道庁さんは実はそういうふうなことをやってくれたんですけども、行政の方がねなかなかうまく機能してない部分もあったりしたもんですから、そんな形でいろんなところとつながり始めて、まず受け入れてくれるのはもうかなりたくさん分かったもんですから、こちらでとにかくお母さんたちの方を、どういうふうに避難させるのかなと。どうしても福島県で流行っている言葉というか震災離婚という言葉があるんですけども、やっぱり子供に関して、大体お母さんの方はちょっと早めに離れたいと。でも父親の方は仕事している方が多いので自分は離れたくないし、できれば家族もそばにいてほしいと。
だんだんそこら辺でもうだってそんなこと言ったってもう子供かわいそうでしょと。じゃあ俺の飯誰が作るのとか、知らないやつなんかコンビニで食えとかってもう喧嘩になったりする状態で、私の目の前でたまたま喧嘩してるのを見たんだけど、ちょっと大人待ってください。今回はお母さんがそういうこと言ってるわけじゃない。これは全然私たち関係ない、そういうふうに放射がいきなりばらまかれてしまって、それに対してお母さんは子供を守ろうと反応してるし、お父さんは当然ね、ローン組んでたりしてますので、そのためにここで頑張る。どっちも正しいんだと、そこで変化をしないでほしい。まあね、そんなことをこういろいろ話してで、ちょっとですね、あとまあ15分ぐらいのもんですから、ちょっと区切りのところがあって、まあ、福島の子供のちょっと手紙を読んでいただきたいと思いますので、飯田さん、こちらでお願いします。福島県出身で今東京都